ちょっと落ち着くね。確かにな。フットワークが軽いじゃねえか。それを戦いに生かせ。あんなところに鳥居が。あれも浄化するぞ。天狗か。あいつを使えばビルの上に行けそうだな。びっくりした。案外うまくいくもんだ。妖怪の使いようだな。これでまた霧が消えた。ああ、助けを求める霊の声が聞こえてくる。助けてやろうぜ。びっくりした。死んでも落ちるのは怖えんだよ。ごめん。鳥居を浄化していけば道は開くはずだ。それに霊になった者も救える。つまりあいつに嫌がらせができるってことだ。いいことだらけだな。
んなもんか。もっと救わなきゃ。予定と違うじゃないか。停止して神社の様子を伺い、敵の場所や新しい技を覚える。今ならできるはず。Thank you.
態で補給するんだ。強い力を感じる。ここに何かあるか。霊視で神社をくまなく調べろ。取り残された霊の居場所も分かるはずだ。これって…何かあるな。何か？いわゆるパワースポットってやつだ。なんだ？まあまあかな。なんだ？どうだ？ご利益あったかも。こいつは使えるぞ。寄り道した戦いはあった。次は情報を集める。渋谷を見渡せる場所はないか？陰りへの展望台とかは悪くない。タヌキ何か言ってる？おい、力を使ってみろ。俺たちなら物の
気になってたんだけど、国の番犬って警察ってこと？ああ、そうだ。気になってたんだけど、国の番犬って警察ってこと？ああ、そうだ。警察は嫌いか？いや、その割には口が悪いなと思って。警察なんてこんなもんだよ。よし、お食べ。
慌てずに食べな。お腹減ってたのか？魂の転送を確認した。時間はかかるが、霊になった人も実体を取り戻せるだろう。このまま進めてくれ。録音された音声かな。エドは人と話すのが苦手なんだよ。
れた時は甘いものが一番だな。俺はタバコについてる。ラブハチだよ、渋谷のマスコット。気をつけろ。気味が悪いな。今はどこでも気味が悪いぞ。気にするな。なんだあいつ。気をつけろ。体がでかいだけじゃなさそうだ。
何か感じる。調べるぞ。鳥居があった。浄化する。なんだ？これも強い力を感じる。ここらの霧も晴れたはずだ。カゲリエに向かう。
窮屈さがなくなってきたな。状況じゃねえだろ。いまいましい奴らだぞ。駅か。人もいないし電車も来ない。街が死んでる証拠だ。さっさと行くぞ。いけるぞ。再開発したって今の東京じゃ意味ねえな。